んなに頼りなくて、自信も持てなくて。うりゃあ、はあ、小羽のほっぺすべすべのもちもち。あ、あーやん、なんでほっぺ広いの。ごめんごめん。じゃあ今度は小羽の番ね。はい、どうぞ、引っ張って。え、なんで？ほら、あの時ミスっちゃったのは私も一緒でしょ。小羽のこと、守らなくちゃって勝手に焦って、周りが見えなくなって、ダメにしちゃった。だからさ、実は、私も緊張してるんだよね。え、あんちゃんも緊張するの？普段は全然しないんだけどね。今日は気合入りすぎちゃってるっていうか。だからほら、ちょっとほっぺ引っ張ってくれる？もう表情筋がガチガチになっちゃってさ。うん。こんな感じ？そうそう、後輩うまいよ。あんちゃん、変な顔。やっと笑ってくれた。あ、私思うんだ、小羽の歌は本当にすごいって。小羽の歌を聴くとドキドキしてテンションが上がって、もう今すぐ歌いたいって気分になるの。その気持ちはね、絶対絶対に本当。